ぱりこの辺からこう流れてきた水がここから溢れ出したんだろうね。この上はなんともないからね。この上はまたすぐ道がありますけど。ここもアスファルト道路です。これをぐるーっと回ってお地蔵さんのところからこの道へ続いている道です。キョンがいる。キョン、わ、キョンは無理だったか。ほらほら、キョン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 。雨が降ってきました。